それではですね、今日のゲスト、伊吹優衣さんにお越しいただいてます。よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。今日はあの宮原のねステラタウンというところで、ライブを今ねやられて、はい、はい、でもう1回目が終わられてもうお疲れのところすいません。いや、とんでもない、とんでもない、こちらこそありがとうございます、はい、どうですか、長野出身ということでこの暑さ。そうですね、うん、私生まれたのが長野で育ったのが神奈川なので、あ、一応関東の暑さには慣れてはいるんですけども、はいはいはい、やっぱり湿気が多いですよね。そう、暑いですよね、なんか湿気がね、なんかさっきちょっと雨もぱらついてたんですけど、ね、なんかそのせいかすごいもわってしますね、もわってね、はい、まあ、そんな日なんですけれども、はい、1回目、元気よく歌っていただきました。で7月15日に、はい、8枚目のシングル、はい、東京、こちらがリリースされたということで、はい、ありがとうございます、はい、これまでの、まあ、7枚のシングルと、はい、例えば歌のアプローチとか、まあ、そういうなんか変えた部分っていうのはありますか、はい、歌のアプローチ、そうですね、うん、なんかこの CD を作る時から特に思ったのが、うん、なんか自分の歌いたいことを歌うとか自分の感情だけを歌うんじゃなくて、はいはい、なんか今こうして身近ですれ違ったりとか、うん、こう喋ってらっしゃる方っていうのはいつもどんなことをしながらどんなことを考えながら、うんうん、毎日を過ごしていて、そういう方にとって必要としてもらえる歌って何だろうって考えて作ったんですね。ほうほうほう、あ、なるほどね、はい、なので本当にこの都会の東京で、うん、毎日やっぱり愚痴を言いたくなることもあるでしょうし、はいはい、満員電車辛いなっていう時もたくさんあると思いますし、うん、自分のこと嫌いだなとか自分なんてとか、うん、自分のことをどんどん下に見ちゃう日もあったり、でもそんな中で明日が来たら明日を頑張るっていう、そんな東京で頑張ってる人たちを一番身近で見てきて、そういう方々に私はもうその自分をね、もっとそんな下の方に見ないで、うん、あなたがこの人生の主役ですっていうのをとにかく伝えたくって、今回のシングルを作りました。あ、なるほど。ということは今までは割と自分のこう内面的なものからこう出る、そうですね、言葉というものが多かったけど、はい、今回はもう少しこう引いてみてみるっていうか、まさにです、うん、なるほどねこれね、この前ちょっと PV を見せてもらって、はい、横に歌詞がこう出てて、すごく歌詞分かりやすい、まあ、当然文字で出るからすごく歌詞を伝えたいんだろうなっていうのが、まあ、まずその PV 見て思ったんですよね。 ありがとうございます。そうなんです、 PV は今 YouTube で配信させていただいてるんですけども、一人のサラリーマンの方のストーリーになってるので、うん、はい、もう私は本当にちょい役じゃないですか。なんか後ろでコーヒー出ましたねそうなんです、うん、本当に主役はその一人一人の会社員であったり OL さんであったりっていう、そういうすれ違うような方々が主役で、私はその方にとっての脇役でもあり、うん、そういう方にとって出会える存在でっていうコンセプトで作ったので。なるほど、なるほど、はい、だからなのかすごくね、やっぱりこう来るんですよね、メッセージが伝わってくるっていうか、そういう感じを受けたんですよ。いや、それが一番嬉しいですね。あ、はい、なるほど、じゃあ狙い通りに私はこう反応したってことですねね、ありがとうございます、そうですか。やっぱりそれもストリートでいろいろなとこで何回も何回ぐらいやってるんですか、ストリートでも。そうですね、数えきれない、数えきれないです。もう本当に毎日のように歌ってる頃もありましたし、1年の3分の2ぐらいはストリートに出てたんじゃないかなと。なるほどね。さて、でこれからなんですけども、まあ、いろんな、まあ、活動のスタイルっていうのはいろんな形があると思うんですけど、これから、伊吹優衣はどうしていきたいですか。私の活動ですよね、はいはい、そうですね、今までは本当に毎日のように路上ライブでいろんな方と出会ってっていう形だったんですけども、はい、うん、これからは本当に路上という形だけでなくって、うん、もっともっといろんなところ、こういうインスタライブもそうですし、ライブハウス、うん、またはラジオもやらせていただいてるので、はい、うん、そしてあとブログもそうですよね、はいはいはい、そういろんな形でつながり合える場所をもっともっと増やして、たくさんの方に出会っていきたいと思います。まあ、いろんな人と出会える可能性があるものはどんどんチャレンジしたいみたいな。そうですね、もうゆくゆくは必ず武道館でライブをしたいと思っているので。おー、いいですね、武道館。それではですね、JFM をご覧の皆さんにですね、最後にメッセージをお願いいたします。はい、はじめまして、伊吹優衣と申します。
私は本当に始めた頃は夢も何もなかったただの本当に普通 の, あの女子だったんですけれども、この私でも夢を叶えられるっていう希望になれたらと、そして今こうしてすれ違う人にとっての役に立つじゃないですけれども、必要としてもらえるような歌を歌っていけたらと日々頑張っていきたいと思っていますので、ぜひこれからもライブ、ラジオ、ブログ、いろんな場所でつながっていただけたらと思います。今日は本当にジェイコムさんに初めて出させていただいてどうもありがとうございました。ありがとうございます。これからね、あの体調とか気をつけて、もう忙しいでしょうから、あ、待ちです頑張ってください、はい。